ています。またこういったものも届いてます。2通目がちょっと顔がすいません、いや裏返してるんだなと思いまして。山梨県上野原市、月羊さん、自由研究、僕の周りはセミがいっぱい鳴いています。でもメスは鳴きません。オスとメスが同じ数いるかセミの殻で調べました。お尻に産卵管すいませんごめんなさい、お尻に産卵管があるのがメス、ないのがオスです。たくさん調べたらオス40、メス38でした。でもここはねやっぱりちゃんとキャスターとして見ていきます。何ですか、40、30で変わるんですか。あ、個体差で産卵管が変わるんですか。へえ。ちょっとあの生で見ることはできなくても、はい、リポートでまた見れる機会があればいいなと思います。40、38ってことですか。オスが40、メスが38、これだけ調べたってことですね。よくこのセミの抜け殻を集めましたね。それをね、自由研究だからですね、見つけたら服にくっつけてればと。やめた方がいいですよ人にもよりますけれどもね、はい、ソラミッションで夏休みの自由研究リポートを行ってますので、ご参加いただければと思います。お待ちしてます。